きなことで生きているアドレスホッパーの直人です。ということで今回は富士の浅間神社よりお送りしてます。厳密に言えばね、北口本宮浅間神社っていう、まあ、あの浅間大社系のまあまあ系列の神社でございまして、あの本宮というか本社はね、あのまた別にあるんですけど、こちらはね、僕よく金運神社って言われているところが富士山の3合目にありまして、でそこ行くときに、まあ、その道中の安全祈願みたいなので、まあ、毎回お参りに来させていただいてるんですけど、なんだかんだでねすごく好きで、はい、来ております。ちなみに今のところは諏訪大社さん、お諏訪さんで、あの浅間さんの方はこれからちらっとお見せしたいなと。でね、今、まあ、こういう風に動画を撮ろうって思った理由が、あのすげえ風が吹いてきたんです。あの、まあ、すげえ風って言うんですけど、どんな、まあ、激しいのかって思われたらですけど、なんて言うんだろう、超気持ちいい微風みたいな、エアコンで言うとあの神様の神風をね、神風神風、あのエアコンに例えるのもどうかと思うんですけど、ちょうどね、あの僕はお参りしたあの真ん中ら辺で立ってお参りしてる時に、このファーって両側にファーで、分かりましたってこれ絶対諏訪大社に来いってことだなっていうまあちょうどね、ちょっとあの長野経由で富山の方に行く予定がございますんで、あの全く行く予定ではなかったんですけど、お諏訪さんもちょっと寄らせていただこうかなと思って、はい、あのこんな動画を撮ってます。あのね、神社にお参り行った時とかね、まあお寺さんでもいいんですけど、わあめっちゃ招かれてて、めっちゃかなんか感謝っていうのかな、めっちゃ要は喜んでくれてる、要はまあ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 よう来たねみたいなのを、神様とかってやっぱね、微妙なその天気の違いっていうのが、違い、あの要はまあなんか分かりやすく言うと、風が吹いたりとか、あとはね太陽が照ってきたりとか、なんかその照ってくることによって体がポカポカしてきたりとか、まあ、すごくなんか心地の良い、あの風だったり日差しだったりとかに、はい、あの現れてくるので、まあ、すごく繊細なんですけど、でもまあまあ気づき出すとね、すげえ分かりやすくなってくるんで、あのここまで分かりやすくしてくれるのかって感じで、はい、すごくありがたいんですが、ということで、ほんじゃ、いやーほらね、太陽照ってる、綺麗だもんね、いやー呼ばれたなーみたいな、ついね、あのいい感じのお札があったんで買っちゃったんですけど、富士山が入ってて、でこの葉咲夜姫かな、富士浅間神社、ちょっと間違ったらすみません、あの僕もあの撮る前に調べとけよって話なんですけど、確かこの葉咲夜姫かな、だと思う。富士山のあの要はまあまああの神様の名前なんですけど、まあ要は富士山とこの葉咲夜姫、まあ女性の神様がプリントされた、プリントって言っていいのかな、まあうん、あのお札がありまして、これめっちゃええやんと思って買ったら、僕のモバイルの神棚には入らないデカデカサイズで、このでけみたいな、しょうがないんで、あのお世話になってる先輩の事務所にちょっと置かせていただこうかなと画策しているわけですが、はい、まああのね、これって言っちゃったけど、この超デカサイズね、あのちょいちょいあるんですよ、神社さん。でもこの三門があるってことはね、多分ね、もともとお寺さんなんだと思うんだよね、浅間さんも。基本三門ってお寺なんで、もちろんね、その今歩いていく方に超でかい鳥居もあるんですけど、なんて言うんですかね、まあそういうのもね、本当ちょっと前に動画撮った時にあの教えてくれた神主さんがいらっしゃいまして、やっぱね、あのちょいちょい回りながら、そのなんていうんですか、今でこそね、御祭神さんがとか言えるようになったんですけど、ここの御祭神はみたいな、あの昔とかね、本当もう何も知らず、御祭神とかも分からず巡ってたんで、本当参拝させていただいてましたんで、まあ、今でこそですよ、本当なんかゲームもそうじゃないですか、あのレベルが上がっていくと深まっていくみたいな、それと似てるかなみたいな、ゲームと一緒にすんなよって話もあるんですけど、超でかい鳥居、超でかいお札。ちなみにあのこれぐらいのサイズのお札は
デフォルトっていうのかな、まあ、通常で出てくるとこで言うと仙台の金華山、あの金運の神様弁天さん、日本五大弁財天のうちの一つなんですけど、とかあとはね、あの八方除けで有名な寒川神社さんもこれぐらいの大きな立派なサイズのお札が来るので、僕みたいにね、あの移動しまくっててモバイルの神棚にする人はあの気をつけてください。気をつけるって言ってもね、もう出てきちゃうんでしょうがないんですけど、僕のモバイルの神棚に金華山のとか言うと上の方が折れちゃったりとかするんで、すげえ申し訳なくなるんですね。でもまあお断りするのもあれだしみたいな、しゃあないんで、はい、あの大切に扱ってますが、おー綺麗だね、気持ちいいね。ということでね、まあまあこれから僕は金華山じゃないや、金華山も 金運なんであれなんですけど、あの日本その最初ね、本当金運神社っていう、まあ、船井総研っていう上場企業ででかい会社があるんですよ、コンサルティング会社っていうか、そこの創業者の船井幸雄さんっていう人が、あのお金に困りたくなかったらここみたいなのをおっしゃってる神社がありまして、でそれで知ったんですよね。でそこから調べていくと、まあ、そのレイラインでこうバーってなんかつながってるやつみたいなので行くと3箇所ありますみたいな、一つがこれから行くあの荒谷山神社っていう神社の奥の宮の中の境内にある祠で、もう一つが千葉にある阿波神社で、最後が石川県にある金剣宮っていうのが、まあ、あの金運神社っていう、まあ、これ Google とかネットで検索してもらえば出てくるんで、あのお金に困りたくない方はぜひって感じなんですけど、やっぱね山梨で千葉、そしてまあまあ石川、他もね、あの日本全国僕なりにここは金運じゃねみたいな、もちろんその神社的にも金運を押し出しているとことかもありますんで、まあまあ機会があればお伝えしていこうかなと思うわけですが、ということでね、あのまあ超絶神社フリークな私めですが、いろいろと神社撮ってますんで、まあ神社だけじゃないけどね、はい、ぜひともねチャンネル登録とか、またね今回の少しでもいいなと思ってくださった方はぜひともグッドボタンとか押していただけると僕の励みになりますんで、よろしくお願いします。ということで金運神社行ってきます。